最初どんな話を喋った方がいいかなと思ってたけど、みんなの話を聞いてやっぱつないでるのかなと思って、みんなどうして仕事をしてるとか、どんな仕事がしたいとか、どうやって自分のクリエイティビティと収入をよくミックスしてるかなって話をしてて、まあみんなとちょっと共通点がいくつかがあると思います。ですみません、日本語間違ってるところあるかもしれないので許してください。まあ、今日のメインテーマはまあ、フリーランサーとしての生き方と、あと新型コロナウイルスのパンデミックの中の生き方ってもあるけど、まあ、他の方と同じように自分がどうして フリーランサーでもないんですけど、後で説明しますけど、そのどうしてこの道が選んだかとかを一緒に説明をしたいと思います。でちょっとタイトルとしてちょっとかっこいいタイトルをつけようと思ってて、それ昔イギリス人の友達から言われて、フランス人が生きるために働いてる、だけどイギリス人は働くために生きてるでちょっとまあ僕の見方として、その数年間のやったものがまあ生きるために働けるようになったのかなと思って、ちょっとアピールあるタイトルだと思ってちょっと使ってみたかった。でそうですね、まあ、今日は僕はいくつかもう発表していることがあるんですけど、今日はまあなんかトピックが併用でいくつかがあって、割とまあ発表しにくいところがあって、で私も日本人、日本語ネイティブではないので、まあ途中から言葉間違ってたりとか英語を使ったりとか思うことあるんで、すみません。でそうですよね。で、まあ、ちょっと喋り行く前にちょっと外から社会を見たいんですよ。なんかフリーランサーっていうことがあるけど、その社会の中にいるフリーランサーってことです。で、まあ、上のポイントと思うのは、まあ、戦争後にすごく社会が元気であって、まあ、特にオイルショックのまでで、で私の親、特に私の親ぐらいの年齢がもうみんな会社員か公務員だった人がもうすごい立派な福祉で、今日はありえないぐらいないい状態で働いてたんですよね。で、で急にヨーロッパとかアメリカとか80年の初めから変わって、で日本の方ちょっと違くて、バブルがあったからちょっと10年ぐらい元気があったけど、もうヨーロッパはすでに80年代からパッて変わってきて、で、まあ、で何が行ってるっていうのは、まあ、私たちの親の世代より今が福祉悪くなってて、だんだん権利とかどんどん削れられてて、どんどん悪くなってる状態です。でまあ、よくヨーロッパで使われるトピックなんですけど、今のまあ、さっきの仕事の入り方、そのウーバーとかを見ると、もう本当に受給席も同じだと思うんです。受給席がゾラとこの小説を見ると、人が会社からお金もらってたんじゃなくて、給料とかもらってたんじゃなくて、自分が取ったの石油の分でしか給料もらってないっていうことが揉めた場合だと給料ゼロだった時もあったんですよね。で最初の織とかの工場が工場になる前に人が自分でやってて、で家に自分のライトとかで自分の自費とかで出してしてて、結構大変だったみたいですよ。でだんだん会社が大きい機械が買ってて、今度工場に来てもらわないと困るみたいなことになってて、だんだんワークフロムホームからだんだんそういう会社にシフトしてきて、今それバックしてるみたいな感じで、ちょっと面白い。まあ、とにかく今の社会がその方向性に動いてるっていうちょっとポイントだな、私も思ってます。で2番目が、まあ、僕は昔医療の専門だったからちょっと言うんだけど、現在の社会のテクニカルすごくチャレンジングであることですよね。例えば今がコロナの中に見るだけで、どんな国でも総理大臣か、まあ、大統領とかもう決めるには公衆衛生の知識がないとダメ、その臨床事件の理解じゃない、免疫の理解がないといけない、そのワクチンの製造の考え方がないといけない、その
検査の経験がないとわからないな感じですけど、例えば検査を製造するときに必ず得意度が高いか感度高いあの検査があるけど、それによって例えば偽陽性が多いとか偽陰性が多いとかってなるわけですよ。だから本当にただの数字を解釈するには、あの偽陰性が多いとか偽陽性が多いとか、あの難しい、まあ、言いたいことが、そのものが難しくなりすぎて、一般の社長でも一般の人でも一般の国でももう難しいってことだけど、僕を見るとして、あの、まあ、フリーランサーとしてそういうスキルは一つ当たれば食えていくのかなと思うんですよね。そういう普通の会社にないスキルですけど、自分がそのスキル持ってればそれ食べていくのかなって思ってます。で、まあ、3番目のトピックは、まあ、会社がデジタル化がしていることです。あのデジタル革命みたいで、例えば音楽の世界が40年前だと、僕ちょっと勉強した市場ですけど、あのメインストリームのラベルがあって、そこからミュージシャンがお金もらって、プロダクション会社とかがあって、でスタジオとかもあって、でその中にサウンドエンジニアとかもあって、でそれ回ってたんですよね。今はそんなのは誰も CD買わなくなってきて、全て市場が壊れてる。あのスタジオどんどん潰れてくるし、あのミュージシャンも食えなくなってきて、あので演奏も無料にしても人来ないらしいですだからもう本当に高いスピードで市場が変わってきて、それがあの市場にいることが、それをアダプテーション、自分がそのよくなれないといけないことですよ。あと、まあ、最後はちょっと嬉しいことが、あの日本語でサステナビリティってどうやって言うかどうかわからないけど、やっぱだんだんみんながあのメディアとかを聞いて、その社会の継続性とかだんだん心配してきたんですよね。あのこんなから現金の経済が何年ぐらい持つでしょう、こんなあの質が悪い肉がいっぱい作ってたら地球に悪いし人間にも悪いし、それ何年ぐらいで持っていくのかなと思うんですよ。まあ僕の中にその僕の社会の経験とそのフリーランスの中にこの4点がすごく重要だと思うので、そのちょっと話を始める前に少しあのまあ、なんていうかブロードピクチャーを一回あの捕まえたかったんですよね。でそう、僕は初めて日本に来た後に大学院生のためにあの研究者をあのなりたかったんですよ。それで10年ぐらいが勉強して、でとても面白い経験でした。やっぱ一つのテーマが10年ぐらい集中できるって、あの、まあ、自分すごく成長したと思ったし、あのとても頭いい人とよく付き合って、あの、まあ、いつもチャレンジングなトピックとか討論ができて、あのとても楽しかったけど、ちょっと残念ながら僕の選んでた研究のトピックがちょっと古くなってて、あの実際仕事を探さないといけないんだった時に、あのもうなかなか買ってくれる人がいなくて、であのでいきなりあの10年勉強したら新しいテーマを習うのはありえないんで、でその時にも日本はだんだん研究にお金出さなくなってきて、であのいろんな研究者にあのプレッシャーが強かったんですね。それ日本のよくみんなご存知になるとスタップ細胞の問題とかがそのプレッシャーの結果の一つです。自分の中にもその似てるような経験をしてて、私の教授がなんとかとの結果を強くなってほしかったけど、僕は何十回もやってもその結果ならないんだけど、パワハラされて、あの違うんだよ、何なんだよ、違うんだよ、だけどスタイル細胞の問題あとあったけど、私は本当に嘘ついなくてよかったと思いますけど、本当にこのプレッシャー自分で感じたことなので、あのよくそのスタイル細胞のこと分かりました。で結局研究者があの安定のポジションがないんで、みんなほとんど1年か2年更新なんで、それぐらい10年勉強して給料が低くて2年更新だとフリーターなもんなので、あまり継続性がない、環境もそんなにあのいいものはないんで、ちょっとシフトしようかなと思ってた。大好きなテーマだったけどね。で
まあその時ちょっとあのかっこいいビジネスマンの写真を選んだけど、あので2010年にサラリーマンになろうと思って、だけどその時にもうリーマンショックのすぐ後に就職大変だったんだよね。誰も欲しくないんで、で日本はその時に博士作りすぎて、あの誰も博士か買いたくない。もうだから本当に仕事の就職の選択はほとんどなくて、で正直言うと博士のトレーニングだと社会の準備できてなくて、もう会社入ってから勉強が始まるみたいな感じですよね。あの前の会社、前の勉強で研究で使ったスキルが全て会社で使えなくて、でまあ、あのまあ初めて仕事が勉強になったけど、ちょっとやっぱ残念ながらタフな場所だったし、暴力もあったし、いろいろあのそんなにいいところじゃなくて、でまあ数年ぐらいに進んだら2回ぐらい転職して、もうちょっと面白い仕事を捕まえたけど、まあ考えたのは結局医療だから薬を売らないといけないんですけど、どんな薬がいいのがあってもこの薬が 100% はみんな使ってたら会社がそれ以上売ってほしいってことですよね。だけど 100% の人が薬使えばそれ以上売れないんで、この複雑の売り方とか作らないといけないんで、ちょっとスペシャリストなのにそんな押し込みみたいな仕事はあまり楽しくないと思ってた。あまり営業にあの向かない。あともちろん先の会社の継続性のもあるけど、そこまであの無理やり物を売らなくていいと思って、ちょっとあのそういうあの、まあ、売るものをちょっと私に合わないのかなと。で僕はまあその時ちょっとそのものがあるけど、会社員がすごく忙しい時があって、もう1年50回ぐらいで飛行機乗って、それでほとんど家いなくて、もうちょっと仕事の部分これぐらい大きい で残り疲れすぎて何もないし、でその時間がないからいろいろ高く買うんで、あまりあの生活そんなに楽しくなかったんですよね。で私はちょっとこのみんなにないこと、あいる方、いる方もいるかもしれないけど、私はあの移民っていうことで、あのいろいろ経験しました。それ自分があの移民だったことでいろいろ勉強になったと思いますよね。例えば差別、いろんなタイプの差別がある。インダイレクト、直接差別と直接じゃない差別がある。あの直接の差別っていうのはもう例えば黒人だから嫌いで、あの嫌がらせとかをする。で例えば私は直接されたのは、博士を取った時にどっかの教授が、あなたはフランス人だからロマンティックすぎて科学できないって言われてた。でそれ女性の友達にそれ言ってたら、いや私も似てるようなこと言われたよ、もう科学のレベルじゃないんですけど、まあ女性として悪くないんで卒業させてあげますって言ってた。その方大阪だらしいです。まあそういうことを、まあそれは直接のディスクリミネーションだからね。でインダイレクトの方が、まあ日本だとそれ明確になってるけど、やっぱビザがあるとそのビザの期間の中にいるんですよね。日本はあまり長い時間に日本の社会に入るためを見るんじゃなくて、その在留カードに書いてるの期間しか保証ありません。例えば日本20年だったとしても、あの次のビザの更新の可能性高くても、ビザの上に9ヶ月しか書いてなかったら保証は9ヶ月しかないっていうことを、引っ越しできない、携帯の買えない、あの大変で、やっぱそのビザの更新の3ヶ月前とか4ヶ月前会社がややこしいなるんだったら、その時にやっぱあのパワハラされやすいでしょ。あの会社よく分かってて、その人ビザの更新の時期だから何も言ってくれないでしょっていう、でそれをあの縛られる。それは私は直接じゃないの差別っていう呼び方ですね。でその経験したから私もフランスのことを見て、フランス人ですけど、やっぱ子供頃にフランスの意味が似てるような経験してるのかなと思って、やっぱみんながちょっとアラブ人って言ったりとか、そのジプシーの人とか言ってたり、みんなよく差別されてたのかなと思って、でやっぱ自分経験してからそれ認識が上がってて、あの
まあ、自分がいい人間だったと思います。それが気づいてなかったら自分が子供の意識しないままで生きてたんで、あのよくない。で、まあ、それを見た時にだんだんその移民に対するのディテールのトピックいくつか気づけるようになったんですよね。例えば2週間前ぐらいかな、先週だったかな、フランスのラジオであのジプシーの話聞いてたけど、フランスのジプシーが、まあ、ほとんどの人、ほとんどか分かる前、一部の人がカラバンで動いてて、でそれで、まあ、300カラバンとか100カラバンとか急にどっかに引っ越すわけですよね。でそれももちろん近所の人が迷惑と思ってる人もいるし、差別もあるんで泥棒が来たんじゃないんだろうって思ってて、まあ、実はそういう泥棒とかなくはないんですけど、そのラジオの人が専門であってとても面白い話してたけど、その人がジプシーだから泥棒がいるか、かジプシーとしてずっと差別されてるから社会に入ってないから泥棒になったかどうかって話に持ってきた。でそれはすごく重要だと思う。今日本は単純労働とかにビザ出さない、あの悪いビザ出してるんで、やっぱその人に差別されることですよね。でその人は社会に入れないことで、自分がそのずっと社会の外にいるんで、その人間として成長ができないじゃないですか。だからやっぱりこれは泥棒を作る工場ですよね、みんなが寂しいっていうことで。だからそれをそういう考え方すると頭すっきりするんで、あの大事だと思います。で僕のものを作るには、あの私じゃないんですけど、そのサラリーマンだった時に車に自転車で引かされて、それよりもと重要だったんで、あのとても悪いタイミングで、あのまあその時に会社がリストラ途中で、ちょっとなんていうか、ちょっとあの場所が悪かったんですよね。だから自分の仕事を守らないといけない時期なのに、だけど自分のあの肩直さないといけない、だけどその時やっぱビザの1年しか残ってなくて、変な方向性行くのかなと思ってて、自分の席を守ることにしたけど、自分の体を無視したんですよね。でそれはハズレで、そのハズレだったのに、それ毎日ぐらいのように保険、車保険会社から電話が来て、安いの方にあの体直しましょうとか、で右手で使えない、もう右の手から食べれないで、いきなり箸が左手からしか半年しか食べてない、もう布団干せないし、風呂も洗えないし、服も着るの大変ぐらいなことで、大変な半年だった。で半年後気づいたのは、その会社のリストラだいぶ進んでから、骨折を2つ脱臼がある、で半年ぐらいほっといてるから右の手が戻るかわからなかったぐらいの状態で、まあ急に手術されて、まあ、それはこれぐらい の, あの命からパンチされると、ちょっと生き方変えた方がいいのかなっていう大きいきっかけになるんですよね。でまあそうですよね。でその時考えたのは、まあ、そのカピタリズムの中に、さっきマルクスの話してたらつながるけど、その仕事で30年間続けるのかなと思って、もう頑張って初心者の時に、まあ、5年とか頑張る、10年とか頑張れると思うんだけど、そんな60歳まで頑張れないんですよね。で最初のトピックでも言ってたけど、多分私たちの年齢だと、特に私は研究者で厚生年金とか35歳から入ったので、多分退職とても食えない、だからどなみち長い時間働かないといけないんですけど、なんか日本人の会社員が60歳超えると急に給料が3分の1になってて、継続性がないんですよなと思ってて、でちょっと自分の中に、まあ、これがあってて、ずっと社会にいらない薬が無理やり売るより、ちょっと違うものをした方がいいのかな。だから私も本当にネガティブな考え方でちょっともちろんなくはないんですけど、その継続性が見えてこないんですよね。あのもちろん頑張れば周り見たくないって継続できるけど、ちょっと10年後とか20年後見るとちょっとなんか不安だったから、それをあの私はきっかけが大きかったんですよね。でそう、これは次で、あのでそれは急にシフトしてきたで何がしたっていうのは、もう
ちょっと考え方だいぶシフトして、まあ、アイデオロジックなようなもので、なんかメインストリームで会社から給料もらうんじゃなくて、アーティスティックなものをやりたいからちょっとどっからお金をもらうで仕事をしながら、それはスキルを持って、で私はラッキーだったんで、まあ、まずクラシック音楽と作曲とギター制作をやりたくてと、社会運動もしてる、それは自分の心の旅のものですよね。あんまり収入すぐ来れないと思うんですけど、これは自分の社会にあげたいものとしてあるんですけど、だけど、まあ、ラッキーでそのために研究のスキルはあったので、たまたまデータアナリストの仕事に入れて、で自分の初めて入社した時に誰も研究者が買いたくなかったけど、データの社会になってきて私は仕事しやすくなってきて、ちょっとラッキーで、まあ、パートタイムでそこそこ住めるな仕事がなってきて、だから週に4回ぐらいで働いて、でその他の時間にその、まあ、アートとか、まあ、今トレーニング中だから、そんなにクラシック音楽のプロになるには10年ぐらいの話なので、あと数年ぐらい頑張らないといけないんですけど、で私の実際のベランダのバラと自分の犬と漬物をつけながら作りながら、ちょっと幸せな生活をしたいなと思ってます。そうですよね。だから、まあ、思ったのはそのフリーダーっていうのはアイデオロジーの中にちゃんとモデル書いたんですよね。その一般のメインストリームなところでどっかの会社来て給料もらいながら借金しながら家買いながらなんとかした一般のイメージしてるような社会回しながらの仕事で、ちょっと離れた道の方がいいのかなと思って、だけどやっぱりそれはマインドシフトが必要なんですよね。そのちょっと菅谷さんのちょっと話につないでるところがあるけど、その自分の中に自分にどんなシステムにが入りたい でそれは、まあ、その考え方をしながらやってます。で、まあ、でそれをコミュニケーションすることで、それ早川さんのそのつながりきっかけもあったけど、早川さんもその映画監督のものをやって自分田舎暮らしをして、でいろんな人の その説明を聞きながら種をまくんですよね。でそのいろんな人に蒔いた種が、あ、私もちょっとシフトしていこうかなってなって、でいろんな人に影響を与える、で自分のもそのシフトしたものがいろんな人に発表してたら、まあ、みんなが自分の生き方とか考えるきっかけになるのかなと思って、まあ、それはちょっとアーティストだけじゃなくてそれも含めていいのかなと思ってました。そうですね。まあ、僕の選んだ道とほとんどこれで話終わるんですけども、で私の仕事がコロナウイルスで何が変わったっていうのは、もうまず完全にコロナの出るの前に次の会社が決めて、一回も会社出社してませんで完全にサランラップでのパソコンが家に届いて、それで一個ずつデータベースにつないで全て完全にテレワークです。だからまあいいですね、洗濯しながら美味しいご飯を作りながらちゃんと食べれるんで、もちろん音楽の時間も増えたし、まあ、先の菅谷さんも言ったようにその、まあ、両方の仕事を一緒にやりやすいんですよね。だから自分が思ったのは、まあ、次もコロナのきっかけを使って私も田舎暮らしですよ。私は秩父探したけどいい物件がなくて、今茨城でちょっとけど、まあ、ちょっと後で話しましょうってあるんですけど、で 今がそのもう完全に畑をちょっとやりたくて、その自分の IT のやってる仕事が、まあ、全体リモートでできるだろうと思ってて、強気で今うまくいけば来月引っ越す予定ですでっていうことです。で私の仕事が、まあ、データアナリストっていうことで、今がコロナのことでいろんな会社がやっぱお金の入り方変わってきて、私の仕事はあまり影響がないのかなと思って、アナリストは分析する仕事が社会変えるときに
一番クビする人ではないなと思ってて、私の仕事自体はそんなに心配してないですけど、もちろん私の勤めてる、まあ勤めてるって派遣ですけど、働いてる会社がの営業とかマーケティングとか、その人が大きく変わりそう。だから今度ビジネスモデル変わることで、そういうビジネスサイド変わるけど、まあ、逆にアナリストとかそのビジネスの分析する方が仕事が上がるとして私は予測をしてます。そうですね。まあこんな感じですね。すみません。ちょっとなんか中途半端な終わり方ですけど。まあ、私の道がそのまあ生きるために働くんじゃなくて、本当に生きる そうですね、まあ、生きるために働くっていうビジョンに書いて、でアーティスティックのビジョンがあって、それでちょっと習いたくて、でまあラッキーでそれを稼げるスキルがあるから、そのまあ自分でファンディングする、やっぱり音楽するにはすぐ収入がないんで、みんなちょっとずつ作曲10年とか20年ぐらい貯めてきてやっと収入上がるんで、自分の収入の自分で他の道で作ることには、ミュージシャンとかそういうの、特にクラシックだとやるには大事だと思います。だからちょっと私はその道を選びました。ちょっとこんな、もし質問あればぜひ。そしたら質問とか感想とかなんかある人いたらどうでしょうか。菅谷さん、うん、はい、どうぞ。はい、マイクなしで、はい、大丈夫、うん、ありがとうございます。データサイエンティストの仕事を今してるってことですか。そう、データアナリスト、広く見るとエンジニアになるのか、ちょっと違うんですか。うん、難しいですね。もうなんかテクニカルの話になるけど、今がそれは10年20年前にあまりなかった仕事だと思うんで、まあ、元からの会社にデータエンジニアとかそういうデータベース化を作る人がいると、あとでもう一つはビジネスインテリジェンスっていうな、まあ、Excel かダッシュボードとか作る人いるけど、だんだんコンプレクシティが上がってて、その両方が使える人が必要。だからちょっとデータベースにハッキングもできるけど、ビジネスの理解もあって、そのビジネスの理解やるから、その間に働ける人っていう感じ。だからちょっとデータサイエンスとまた違う。あ、なるほど。要はですね、そのちょっと気になったのが、その僕エンジニアちょっと付き合いがあって、うん、そのデータサイエンティスト、データアナリストっていうのが、うん、そのエンジニアの中でかなり高度な方の仕事かなっていう印象が今あったんですけど、どこでそのスキルをつけたのかなって。本当にラッキーで、前の仕事で何もプログラミング習う予定じゃなかったのに、もうその仕事でプログラミングが必要だったので、でまあ研究者の時ちょっといじってたけど、まあ、その場で SQL 職場 on the work で習って、1年以内にまあ、SQL 書けるようになった。ちょっとラッキーがあった。けどそんなに難しくないと思う。ちょっとシフトしますけど、今がアメリカとか聞いた話で、もうそういうトレーニングは1年だけで自分でインターネットで習ったらもうエントリージョブもらえるらしいです。で今の IT の方が大学行かずに借金せずにそういう会社で勤める方があるらしいです。だからもう本当に大学の方遅れてて、ビジネスの方は先に進んで、そういうショートカットができる道がいくつかがあるみたいですね。Cプラとか Java とかよりもちょっと高度ですよね、データアナリストとなると。まあ SQL だから C プラスではないんですよね。もうすでにデータベースの SQL と、まあ、Python ぐらいな簡単なもので。いや、すみません、覚えていいですか。はい。そのエンジニアが今そのすごいリモートワークする人が増えて、うん、でなんか相談っていうのをちょっと、うん、実はちょっと取材したことがあって知ってる、うん、相談があってるんですけど、その移住する人が結構増えてるんじゃっていうのを聞いてまして、それやっぱりリモートでできて、かつ今後もリモートで行けるだろうなっていうのをみんな思ってる
るようなのがこのエンジニアの中では多いんですかね。僕の理解だと海外が元から IT がリモートしやすい仕事であるけど、なんか文化的に日本なかなかできない。僕今勤めてる会社が元から結構やってたんですけど、けど今がコロナだからやらずいないって感じになってて、それをもうまあ会社に来ないと仕事回らないぐらいの人が家から行って、で会社も気づく始めたけど、会社の家賃高いなので、多分ほとんどの大きい企業がオフィス半分にしたりとかするだと思う。だからちょっと不動の動きとか見ると、もしかして1年後とかが、まあ、出社に週に2回とか3回にして、で他テレワークぐらいできるようなものが一般のまあ、スタンダードちょっと言い過ぎだけど、そういうケースがよく増えていくのかなと。そうすると、そもそもエンジニアの文化というか中で、海外だとそもそもリモートが主流みたいなのはもともと、はい、私の現在の会社の同じプロジェクトを働いている人がみんな世界中にいるわけですよ。だからもうインドにいる、ヨーロッパにいる、アメリカにいる、でどんなボタンを押すとどんな国から出るのわからないで、家からの人もいるし、会社の中からの人いるし、どこからでもできるんですよ。まあ、しやすいな。動いていいですか、うん、あ、そのエンジニアがリモートできるっていうのはすごい面白いなと思ってるんですけれども、例えば僕がこれからなんかちょっとエンジニアで小銭でも稼ぎたいなと思って、今から参入できるのか、もしくはできるとしたらどういうことを学べばいいんですか、ね、私もそれでライティングしたいこと思ってますがあるけどそうですね、 SQL がデータベースとかな簡単なものの、との経験があれば、どっかのエントリーのジョブがもらえるはずだと思います。ちょっとプログラミングかける程度でももういけるだと思う。1年ぐらいのネット、まあ、ちょっとコーチングされた方がいいと思うんですけど、1年だけにちょっと自分で勉強してたら、どっかのベーシック収入が、まあ、10万円程度ぐらいに毎月が入れるんだろうなと私は思います。10万か15万円ぐらい、あまり商売広げすぎない方がいいんじゃないかいやいや今ね、このね、あえてね、この質問をしようと、けど僕でも10万って大きいよね、10万ぐらいの。聞いた話で、今の IT とかになると、今が1つの仕事4人すみません4仕事に1人ぐらいで、本当に人不足だから、日本の市場が他の職場より向きがいいだと思います。もちろん、ね、IT だとすごいブラック近いなところもあるけど、その中にだけど経験を積めば、ゼロから短期間で大学とか入らずに1年とかが作れる程度なスキルだと、まあ、なんとかの収入になれるもので、自分に合えば仕事、もちろん合わない場合もあるけど、自分に合えば作れるんだろうなと私は思います。ちょっと質問なんですけど、さっきの話ちょっと戻るんですけど、細かいところで、なんかリモートワークの文化が日本にこうちょっと馴染みづらいんじゃないかっていうご意見あったと思うんですけど、うん、それ具体的にやっぱりどうですか、比べてみて違いますか、文化的に違う部分ありますか。なんか聞いた話で、本当にマイクロマネージメントの会社に毎15分くらいにボタンを押さないと仕事できない人がもういるし、あと聞いた話で IT の会社でパソコンの画面のスクリーンショットで毎15分とか毎1時間ごと撮って、それで会社保証を取ってくれる会社もあると聞いております。海外の会社だと効果が大事、結果が大事ってことで、自分の時間が自分で整理しなさい。だけどそのプロフェッショナルで、その必要の時だけに行ってくださいって、なんかちょっとそういう、まあ、ちょっと具体的になれるんだけど、ひどいケースだとそれぐらいにマイクロマネージメントしてるところあるっていうことですね。毎15分ぐらいボタンを押すの嫌なんですよね。ちょっともっと次元を我々にこう近づけると、僕なんか結構こう会ってなんかやっぱ画面とかじゃなくて会って話して会議とかをやっぱりしたいって思っちゃうんですよ、うん、そのためにわざわざ電車に乗って集まるとかでもいいかなとかって思っちゃうんですけど、あんまりそういう感じではないですか、西洋とかヨーロッパ圏っていうのは。そういうのも大事の大事ですけど、もちろんコミュニケーションはできにくいところがありますよ。前は人間で話して会社の空気を見ながら早く動いてた分もあるけど、逆に
集中ができるからそういう分析なものがもっと短い時間できるからうまくいく。だから勝ちと負けが両方があると思うけど、コミュニケーション大変も大変ですよ。あのやっぱ私一回も出社してないんで、最初の人のアイスブレイキングとかこの人どうやって反応するのか分からなくて、けどお互いそれ意識しながら、あの必ず毎週30分とか1時間のワンオンワンの喋り時間を作りながら、できるだけそのあのお互いがあの働きやすい環境をしようとしてるけど、まあ、よほどいいところじゃない、その人間がいいところじゃないんだとそこまでやってくれないところがいるだろうと思います。ありがとうございます。はい、どうぞ。あ、ありがとうございます。2点あって、うん、まずそのなんで音楽だったのかっていうところをさっき聞いて、今の話を聞いてると、だ音楽とは正反対のようなお仕事とか、全然親和性がないと、別に親和性がないというか、エンジニアとかの仕事と音楽っていうのは結構離れてるかなという気がしたので、そもそも音楽がすごい好きだったのかとか、うん、それがあったので音楽をやったのかっていう感じ。そう、まあ元からその音楽が大好きで、で、あの、まあ、発表の内容違う内容になるけど、まあ、大人になってから音楽のトレーニング習うの大変ですよね。音楽大学に入れないし、そういうだからそのやっぱり有名なギタリストと一回連絡して、そういう高いスキルの人に習って、でその作曲の先生探して、だからその、まあ、一般の職人のトレーニングをしないといけないんで、まあだけど自分から元からの若い頃からやりたかった仕事であったんで、でまあ本当に実行にその手が動いてない時にもう手戻ったらちょっと好きなことやりましょうねっていうで、そのたまたまその時にはずっと音楽やりたかったから、もうとりあえずその自分でやろうと思ったことが中途半端じゃなくてちゃんとやりましょう、あの中途半端じゃなくてもう先生に使って最後までやろうっていう、あのけど良かったと思います。でもう一つの質問は、あ、すいません、さっきのリモートの話なんですけど、リモートの話、うん、なんていうか、日本の方がそういう技術的なところはすごいこう発達してるのかなってイメージがすごくあるんですよ、他の欧米の国とかに比べて、うん、なんか他の国の方がいい加減で、そういうなんかあんまり技術とかあんまりそんなになんか必要じゃないのかなとかっていうふうに思っていて、なんかコロナの感染者が多いのも、なんていうのかな、結構こうリモートじゃなくて直接会うような文化がすごい多いから、なんか感染者数が日本より多いのかなとかっていうふうに思ったりするんですけども、なんかなんていうのかな、逆にその日本のそのテクノロジーが運命っていうよりも、そのコミュニケーションの仕方っていうもの自体がこう日本以外の国とかの方がなんか整備されてるっていうか、得意な文化があるのかなとかって思うんですよね。なんかだからこそそういうリモートでうまくやろうとか、なんかそういう文化が発達していくのかなっていうふうに思ってるんですけど、そこはそのなんていうか、ちょっと私の意見だけになるけど、多分まあ国の考え方ももちろんあるんですよね、うん、日本の、まあ、おもてなし、そのお互いの伝統的の日本の一般のものあるけど、会社も国みたいなものだから、うん、本当に会社によって文化が全然違う、うん、だから A 会社でやるような働き方が、私前の勤めた会社が全然そういうリモートに向かないんですけど、うん、だけど無理やりやったけど、コロナのせいで、けど今のいる会社が全然元からリモートしやすい環境でやってあって、だからその同じ国でもアメリカの中でも2つ会社があっても全然違うものもある、だからそのまあそれぞれのかなと思うんですよね。国っていうのも企業ごとで、国企業ごとか、あと同じ会社でもあの
まあ、ちょっと営業の方やっぱ人間が多いから営業の方よく会うだけど、まあ、誰かの前の担当者は他のチームでリモート好きだったからリモートできるようにしたとか、だから本当に同じ会社でも部署によってすごく差があると思います。ちょっとケースバイケースもちょっとあるけど、もちろん全体的におっしゃったように、まあちょっと日本の伝統的なビジネスの仕方もあるし、そうだけど、まあ、会社の中 の、 あの文化でもあるかな、まあ、さまざまなパターンがあるということですかね。はい、わかりました。もし他の質問、もし質問したい人いたら、はい、お願いします。今日はありがとうございました。日本は暮らしやすいですかっていう質問なんですけど、私は韓国人の知り合いとか結構多くて、この間例えば家を探しに行く時とかも30件いて全部断られたとか、でもそれは理由は言わない場合もあれば、不動産屋さんがなんか親切で言うんですけど、多分大家さんは外国人の人がアウトだと思うんですよねとかって、でもそれ差別だろうっていうふうに思うんだけれども、不動産屋さんは親切だと思ってそういうふうに言うんですよ。でこのコロナで、彼女は仕事場はあるんだけども永住権も持ってるんですけど、出産で韓国に行ったら戻れなくなっちゃったんですよ。でも永住権があるのに新生児はビザくれないんですよ。でそれで私も結構外務省と法務省に電話をするんだけど、まあ、たらい回し状態なんですね。で結局、まあ、上層部でそれは方針を決めていて、日韓関係特に悪いっていうこともあるからかもしれないけれども、まあ、もう嫌がらせかって思うような感じでもあるんですね。で彼女が言うには、その自分が入っているコミュニティでは、その日本は長く暮らせば暮らすほどなんか寂しいっていうふうに思う国だっていう、なんかそういう話題が最近出てるっていうふうに言ってたんですけど、でもこういう感じだったらそうだろうなって思うんですよね。でもう長く日本にお住まいじゃないですか、日本は暮らしやすいですかっていう、なんか今の例言うに、まあ、それ似てるようなものがもちろんあります。なくはないと思うんですけど、けど私はちょっと社会運動を結構やってて、で まあ、朝鮮人のことはちょっとよく話聞いたんで、確かに外国人の中にかわいそうに朝鮮人がとても大変みたいですよね。本当にヘイトスピーチがあったりとかで、私はフランス人でちょっとラッキーで、そんな直接な差別が韓国人より少ないだと思うんですけど、なくはない。本郷とかでアパートを探した時に大変だった。ほとんどの8割ぐらい断ってたんですよね、学生の頃で。だから一応正直でそういうのがある。で今受験あっても、今家探すけどちょっと心配してる人がいるんだろうなと思います。だけど暮らし、今下町に住んでるから、下町だと住みやすいところもあるし、硬いところもあるけど、まあ日本は夜に歩いて帰ったら心配はないですね。海外だと暴力されたりとか結構怖いんで、日本はそういうところ安心のところがあって、あと、まあ、天気が優しいし、だからちょっといろんな面で見ると日本で住みやすいところもあるけど、まあ、ちょっと島っていうところと、その日本 の、 元からちょっと外の世界にちょっと硬いってイメージあるから、その厳しいところもある。けどヨーロッパも聞いた話で、その70年代とかにみんな移民が横走してた時より、だいぶ日本みたいの厳しいなやり方してると聞いたんですよ。アメリカ、フランスとかでも今のビザ内容の話はすでにあると聞きました。だからその私、子供だった頃良かったかもしれないけど、最近がどんな国でも今の日本のような固いやり方をやってると聞いたんです。
悲しいことですけどね、私は差別につながると思います。そのことを家探せないから仕事で安定できないとかってあるから、ビザの更新の年とかやっぱり社会的に弱いんじゃないですか。でその時になるからずっと安定ができないんですよね。でそれずっと継続すると、まあ緊張したりとか疲れるんですよね。ちょっと休みたいなと思うんですよね、そういう時に。ちょっと嫌なる話ですけど、あるどうでしょうか。大丈夫かな。じゃあちょうど時間的にもちょうどいいぐらいかな。うん、じゃあオリビエさん、ありがとうございます。どうもありがとうございました。